はい、こんばんは。スタジオリバーサイドへようこそ。寒いですね。1月11日木曜日、オトナクラブのお時間でございます。はい、フリース姿で失礼いたします。先ほどですね、山下達郎さんの、さよなら夏の日というのをね、譜面にしたんですが、いざ歌ってみたらちょっと季節と違うなと思って、ね、しばらく温存することにしました。で、よくカラオケでね、歌われてる動画を YouTube にアップロードしてて、本当にびっくりするぐらいね、お上手な方がいらっしゃってね、驚かされます。で、じゃあそれでお金取れるのって言うと、それ取れないわけですよね。で、よく考えてみると、カラオケって大体まあ6畳から8畳ぐらいじゃないですか。その大きさでまずマイクを使うこと自体が僕らだと考えられないんですね。僕が歌わせていただいている、クラブですと約30畳ぐらいかなぐらいを、マイクなしで歌います。で、一番遠くの席にいらっしゃるお客様にまでしっかり届くように、歌えます。まず声量が違うんですね。で、その皆さん当たり前になってるかもしれないですけど、6畳でマイクを使うっていう事態が実はおかしいんですよね。本当はマイクいらないんです。で、僕そのカラオケで上手い方のことはそれはそれでね、すごいなと思ってるんですね。で、なぜかというと、ちっちゃい声で歌わないと、いけないわけじゃないですか。で、そのちっちゃい声で歌うっていうのが僕らにとって難しいんですね。で、あれは22ぐらいの時かな。渋谷の109で、雇われ店長をしたんですね。なかなか音楽で食べられない時期で。で、その時にアルバイトで入ってたね、ギタリストの男の子がいまして、まあみんなでカラオケに行ったわけですよ。で、その時は18歳ぐらいまで、パンクバンドのボーカルをやってたんですが、とあるボーカリスト、一緒にね、対バンみたいなのあるわけですよ。はい。で、出てきたボーカリストがあまりにね、うまいとか下手とかいうよりも、すごくこう、心に響いたんですね。わ、すごいな、このボーカルと思って。で、確かね、ヤマハのポップスコンテストかな、でグランプリ受賞したんですか。さすがだなと思って、で、ちょっと歌は無理かなと思って、で、ギターの方に専念してたんですが、で、カラオケに行って何歌ったのかな、なんか歌ったんですよ。たらそのギタリストの男の子がね、竹下さんちょっといいですかって言うから、え、何って言ったら、多分竹下さんはね、将来歌を歌って暮らす人になると思いますよって言われて、いやーと思って、そうはならないんじゃないかなと思いましたけど、実際今なってるんで、その子はすごいなと思って、こう先をね見通す目があったんだなと思って驚きました。ただね、やっぱりボーカルってトレーニングを受けないことには絶対こう声の伸びとかね、声量とかって出ないんですよね。で、私も黒沢明さんのご紹介でね、沢井真理子さんというエベックストラックスの元アイドルの方なんですけどね、にレッスンを受けてますが、半端じゃなく厳しいです。はい。やっぱりですね、舌の筋力なんですね。こういう。ブルーハーツのね、河本大翔さんがよく歌う前にこうやって
エアじゃないですか。あれね、準備運動なんですよね。私はあまりやらないですけど、彼はね、すごく、河本さんはね、すごく丁寧で、ちょっと小心者的なところがあるんですよね。なので、何かにするときは必ず備えるんですよね。なので、ってやるんですよね。で、逆に亡くなられた今野さんとかは、予備動作がないんですよね。これはすごいと思いますね。いきなり予備動作なしで歌いますからね。というわけで、カラオケ楽しまれる方、増えてくれることをね、切に願います。カラオケ、まあ男女で行ってね、なんかこう誰も歌聴いてなくて次の曲みんな選んでるみたいな、まあ、そういう寂しい状況があったりするかもしれませんが、それでもいいじゃないですか。音楽はね、もう楽しんだもん勝ちですよ。私もね、お客様が歌うのに伴奏したりしますが、なるべくお客様が歌いやすいような伴奏を心がけております。はい、というわけで、ちょっとさよなら夏の日は季節に合わないので、友人にも相談したら、それは今年の夏の終わりに撮っといた方がいいんじゃないのというふうに言われました。なかなかレパートリーを増やすというのは難しいもので、やっとですね、どこ行っちゃったなぁと、プログレスというね、はい、名前が出てこない。菅氏香さんと、武部聡さんともう一人誰かなで、ユニットで組まれてるね、プロフェッショナル、プロフェッショナルの流儀かのテーマソングですね。 NHK のあれがですね、長年どうしても譜面にできなくて、いや、わかんない曲だなと思ってたんですが、結局のところ、いわゆるラベルのボレロ進行でした。ボレロ進行ってあるんです。はい、波長調の基本はボレロです。はい、ボレロ本当に偉大な曲で、現代のね、杖から、ベースが、B、A、G と落ちてく、このコード進行を作ったのはボレロ、ラベルなので、ラベルはね、本当に近代音楽の父と言っても過言ではないでしょう。ということで、なんか大人クラブはだんだんつまんないものになっていってるような気がしますが、すいませんね、なんかちょっと、だんだんもう本当にエロネタがなくなってきちゃって、ただの音楽談義になってしまった。というわけで、竹下敦がお送りいたしました。ぜひね、カラオケ楽しんでくださいませ。それではまたお会いいたしましょう。